はじめまして。退屈な日々におさらばするために、焚き火を始めてみようと思います。まず購入したのはこちら。キャプテンスタックのかまど、スマートグリル、B6 型。焚き火用というより、ちょっとした料理をするのに向いていると思いますが、気軽に火を楽しめると思って購入してみました。まずはダイソーで購入した固形燃料を燃やしてみます。おお。なるほど。とりあえず記念すべき初点火です。続いて同じくダイソーにて購入した着火用の炭を燃やします。簡単に火がつくので便利そうです。はじめは勢いよく燃えますが、その後は当然ですが地味ですね。さらにダイソーにて購入した豆炭を投入します。こちらも簡単に火がつくようになっているようです。とはいえやはり炭は見て楽しむには地味ですね。ではいよいよ河原で集めた枯れ草や流木で焚き火をしてみます。小さい焚き火ですがいい感じです。
初めての焚き火、とても良かったです。炭が燃え尽きるまで少し周りを見てみます。映像だとわかりにくいですが、小さい魚がたくさんいます。今度捕まえてみたいです。今回もう一つ購入していたのはこちら。コールマン、ヒーリングチェアネクスト。軽量ですがしっかりとした作りで、ゆっくり焚き火を眺めるのに良さそうです。ご視聴ありがとうございました。